おはようございます。ニャンニャンフルーツパラダイスです。今日は朝から散水作業してます。マンゴーも大きくなってます。はい、扇味噌にやってきました。今からちょっと木切りに行きます。この木があるので、この切りどかしていきます。綺麗になりました。You're chilling with the rain. You're some kind of butterfly. Baby,